恐れ山です。じゃあ久しぶり蒼天の白き神の蔵やっていきます。2年目ですね。1年目は大変な年になりましたね。退院は一覧ですけども、はい、この久住さんが亡くなりまして、今年は彼の、まあ、ね、思いをもう一度マヌーツェに向けて、今回は登頂しようという形で、まあ、昨年ね、マヌーツェに挑戦した人たちはかなり能力が上がってまして、まあ、その人たちと、あと数名連れて今回も挑戦したいと思います。じゃあ行きますか。はい、マヌーツェですね。1925年、この小さな山岳国家が国際社会に門を閉ざして、すでに74年の歳月が過ぎた今、世界中のアルピニストの根強い運動によって、ついに重い扉が開かれた。あふれる銀嶺の輝きの中に大いなる山脈が不屈の冒険者たちを待っている。そして新たなる未知のドラマはマヌーツェへの挑戦から始まる。高き未踏の山頂に触れたものは未だ雪と冷たい風だけである。はい、ということで何回聞いてもいいですね。元気が出る。さてと、ね、昨年はこのルート、南西稜の、一番緑の、ね、ルートを登っていきました。あ、こっちかな。ちょっと忘れちまったな。5種類のルートプラス、パターンが3パターンですね。全部で、ね、合計15パターン。今回はどうしようかな。そうですね、じゃあ今回はこの南西面側空撮に写っているこの、赤いルート、中央ルート行こうかなと思います。半分を過ぎたあたりにある壁の、東壁がポイントになる。東壁セット用意しました。よし、行こう。ここはここだ。あ、ちょっと待って。作戦、そうか。前回、西稜ルート行ったんですね。うん、じゃあ今回は中央。行きましょう。まあ。安定してる時期が一番いいんで。6月ですね。で、この、何で行くかだね。この辺りは入れておきたい。勝村は、あ、2年目ですね。これ何人だ。16人か。まあ行ってもいいかな。556っていう感じで、それで行きましょう。で、食料パック、食
多めに。これぐらいかな。大ヘビセットはまあ。後半セットも、こんなもんで。85もいるかな。頭壁がね、ちょっとどれぐらいいるか。多めの方がいいかな。123.3。これでいいか。はい、マヌーゼホ、ベースキャンプ予定地は、西カビで 4300m、予定は26日間ですね。参加隊員数16名、総重量 1718kg と。では行きましょう。 7128m。まあね、前回もう1年目ですけどね、本当にもうベースキャンプの間近で、そういう運が悪いというだけではないんですけどね、運が見舞われたということで、今年はちょっと気を引き締めていきたいと思います。で、まあルートが違うんでね。さて、はい、はい、はい、大丈夫です。では、ここまっすぐ行くルートですね。まずはルート確定、こっちで。さて、じゃあ4部隊に分かれてるか。4部隊か。もうこの時点で俺ミスってるね。なるほど。あ、これでいけるか。じゃあどうしよっかな。こんなので大丈夫か。じゃあまず隊員情報ちょっと確認します。第1部隊、第2部隊、第3部隊と。第3部隊が比較的若手の参加たちが多いですね。で、こうか。第三部隊は補助っていう感じでまずは進めていきましょう。第二部隊は神崎か。勝村成長してますよね。探査はひどいな。ひどいな。キット A の探査能力高いですよね。藤田恵子も、この2人がいるんで、なんか第一部隊とある程度交代してやりたいですね。よし、まあいいか。じゃあ、第一部隊ルート探査で、ちょっと待ってよ。食料パック2個。第2部隊は投壁、投半セット。
こんなもんかな。もうちょっと。で、第3部隊は、まあ、1個でいいか。ルート工作。はい。で、第3部隊が、まあ、とりあえず、待っとくか。はい、お願いします。リブへ上がるランペを確認。ランペはガレ上で、盗犯に注意が必要です。ランペって何ですかね。ランペ、岩壁の斜面の中に断層のズレや侵食などによって作られた、これ何岩棚状の、傾斜路を言います。まあちょっとだから危ない、岩肌がむき出しの状態っていうことですかね。傾斜路なんで、ここを、まあ、投範するのはちょっと能力が高めの人がいないと難しいっていうことだと思います。はい、帰ってきてください。他のバリエーション11時ぐらいになったら帰らせますね。まあこんなもんかな。はい、かなり安全策を取ってますけど、さてどっち進むかなんですが、ここは中央ルート進むのでこっちですね。なので、ルート確定。はい、問題のキャンプ地だよな。こっちかはキャンプ地って少なかったような気がするんですよ。第3部隊を投範させるか。ちょっと少なめで。マネライ評価。この辺は比較的風がというか全体的に少ないのかな。この境目の部分がすごい風が強いですね。よし、ってことは明日は晴れるだな。ちょっと待ってくださいね。うちのリーダーに変えるか。これで、26歳、能力低いもんな。はい、じゃあ内野に任せましょう。待ってよ。ここか。はい、で第2部隊
方でいいかな。うん、これでいいや。じゃあ第1部隊はまたルート探査、今回この部分で、第3部隊投壁セット、ルート工作、ここからですね。今日もそんなに風は強くないですね。よろしく。はい、OK です。第二部隊にもやってもらおうかな。今からやったら全然間に合うんで。じゃあ、はい、行こう。キャンプ地がね、全然見つからない。きついな。はい。じゃあ、監視してもらえますか。おっとっとっと。ああ、怖い。怖いわ、マジで。じゃあ、どっちかな。まずはここっすね。この部分。ここにテント2つ入りましょう。ちょっと足場があれですね。いい場所。うん、やばいか。情報、気象情報。拡大が。下がってきてるな。ちょっと天気崩れそうですね。どうしよう。うん、第一部隊で投範させます。で、テント張るのはまた後にしようかな。ちょっと風強いですからね。あ、雪降ってるな。あ、そうですね。やめとくか。15メートルだし。今日は様子見ます。様子見て、明日問題なさそうであれば、明日にいっぺんに、まあ、テントまで張るかな。ここね、いや強いな。去年はこの方面かなり苦労しましたけど、どのルートを、まあ、進んでもね、このゲームはとても難しいんで、まあ、そのルートごとの悩み方がね、いろいろあるんで。ちょっと風強いな。あら、早いな。ちょっと待って。体調不良を訴えるの早いぞ。
田隊、神崎か。彼去年もちょっと疲労でしたよね。神崎なんか体調を訴える、体調悪いのを訴えるっていうのが何回かあったと思うんで、まあ安静にしてもらって、安静とって第二舞台はちょっと待機かな。ただこの風がねちょっと強すぎるので、どうしようかな。もう一日待つかね。ちょっと心拍強くいきたいと思います。どうなんだろう。ちょっとマシになるかな。これから風が強いですね。落ちてきた。明日あたりいいかもしれないです。明日明後日、じゃこのタイミングを測って、テントの設置をやりたいと思います。であとルートね、これどっちから行こうかな。はい、綺麗ですね。ああいう夕日っていうのは、まあ、ダイヤモンドダストじゃないですけど、このなんていうかな、粉雪がキラキラと光ったりするようなので、一度そういうねあれも見てみたいですね。そういう余裕があるのかな、こういう人たちは。はい、そうですね。さてじゃあ風もだいぶ収まったし、第二部隊は今回お休みです。編成でテント2個、食料パックもう1個持つかな。キャンプ、テント、増設じゃない。キャンプ設営。ここ大丈夫かな？ちょっと怖いですよね。この辺やばいですからね。はい、じゃあここに。いやでどっちするかな。流れ怖いもんな。よし、じゃあ第一部隊探査しようで、第二部隊は、少し休憩させます。待機ですね。じゃあ彼らは元のキャンプ地に、バリエーション見てもらって、テント張れないな。ここか。ここ良さげだけどちょっと遠いね。まあ、やっていけるか。よし、 C1 までの行動順も完了と。はい、じゃあどうする。
とりあえずベースキャンプに戻ってもらいます。 OK。 うん、続々順応始まりましたね。どうやって見たっけ。こうか。そうですね、だいたい順応が終わってますね。 C1 までは第一舞台かなとか。ここが 4630m で、次のところが 5200m なんですよね。ちょっと高いと。まあ、問題が起きなければいいんですけど、じゃあルート確定。晴れますねこれ。よし、じゃあ、テント、あと食料パックも1個持って、第2部隊、第3部隊は食料と投飯セットの移動かな。よし、いい感じだな。はい、ということで、5時、今日は晴天です。6月6日、登山開始から6日経ちましたけど、最初のね流れはこんな感じでいい感じでしょうかね。今のところ問題は、滑落だけ1回あっただけで、まあそんなに大したことはありませんでした。はい、ということで、今回ここまでします。次回はこのテント2個目をね設置して、さらに頂上を目指していきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。